で見てください、富士山が見えるという、富士山と海が最高のあのロケーションなんですよ。どうもこんにちは、梅尾の仰天リフォーム日記。はい、ということでですね、皆さんこの景色で見覚えある方もいらっしゃるかと思いますけれども、以前まだ夏場でね、ちょっと暑い時に三浦の平屋に来てリフォームしますよっていう回をお届けしたと思うんですけど、今回はですね、その物件が一部解体とかが進んでる状況なんで、それをちょっと見てもらおうかなと思って来ております。早速見に行きましょう。はい、じゃあこちらです、どうぞ。あれでも家自体は何も変わってないですね。ちょっとね、外のこの辺のひさしっていうか外しました。じゃあ開けますよ。はい、はい、こんな感じです。すごいぶっ壊しましたね。もう全然違いますよね、以前とは。前は縁側っぽい玄関というかですね、ちょっと高さがあったありました、ね、と思うんですけど、はい、それが今これ見てください。この石なんだか分かりますか。縁側を支えていた塚です。塚って分かりますかね。なんとなく、ここに木がこう乗っかってて玄関を支えてた石ですね。はい、でも柱とかは、柱は残してます。取ってもいい壁全て取りました、柱も含めて。でこれ今あるやつはもうこれ以上取っちゃうとまずい状態なのでなっちゃうんで、残せるやつはせめて残したと。ノコギリ飛び出てます。あ、大丈夫ですか。これ皆さんなんだか分かりますか。何ですかそれ。畳剥いで全てどけたら、これどけると、これ灰ですよね。灰、はい、いろりっていう、いろりって分かります。あ、昔の出てきましたね。やかんじゃなくて、なんかそうです、そうです、土瓶みたいなの置くやつとか。はい、横にもう一個気になるものがありますけど、これ便器ですよ。陶器の便器、骨董屋に持っていけばなんかねお金になりそうな気配があるんで、一応捨てずに取っといたんですけど、ねえ、まあ触っちゃっていいものかっていうのはありますけど。なんかこう白いのは何みたいな、この。この便器が出てきたのがこっちなんですよ。ここちょっと見てもいいですか。今現在のトイレの場所とは違うところから出てきたんですね。で見るとこれ分かります、穴開いてるの分かりますか。ちょっと塞いでますけど、こう丸くこう穴が開いてる。昔なんでやっぱトイレ狭いですよね。多分ここにこうあったんだと思うんですけど、分かります。ここにこうこっち側なんで狭いっすね。狭いんですよ。もちろんボットンですか。ボットンです、ボットンです。ちなみに三浦市は今でもボットンです。あ、そうなんですね、引き継いでるところもあります。築何年ですか。ね、築だから100年は超えてると思うんですけど、はい、ちょっとこれそう、これ出土というか出てきた、ちょっと昔のお金が出てきたんですよ。10円ですか。いや、
これ見ると大日本帝国って書いてあって一線って書いてありますね。これ見えますかね。え、結構レアなの。昭和6年って書いてあるので、昭和6年って言うと今から何年前ですか。100年ぐらい前ですよ。だからあとこういった瓶とか昔の瓶です、コルクで。確かに何入れてたやつなの。これなまだ液体残ってますけどね。これなんでしょうね。出せます。液体をですか。大丈夫ですか。出しても。いや何が入ってたんだろうと思って。コルクが、あ、お、あ、折れちゃいましたね。いけないですか。100年前ぐらいの瓶ってことですかね。そうですね、多分押し込めました。ちょっと出してもらっていいですか。水、水ですかね。勇気ある方はちょっと確認していただいても。匂いあります。オキシドールとかなんか薬品の匂いが。薬剤ですかね。アルコール、アルコールっぽい。そうですね。酒じゃな、酒ではないと思いますね。ここも、ここはもともとキッチンですけど、これまあ欄間とか日本家屋でいうと実家とか帰るとないですかね。和室にこの辺にまあ例えば鴨居ってのがあって、その上にこう欄間ってのがこう、ああなんか見たことあるかも、はい、いろんな彫刻する人もいたりとか、まあこういうのをまたこれ使えるんで、あとこういう型ガラス、昔の、わかりますかね、ここ。ああ、よく、そうですね、おばあちゃん家に置いてました、はい。駄菓子屋さんとかたまにね、なんかまだ古いとこだと。レアなんですか、これは。こういうの、はい、そうなんですよ。好きな人がいて、買い取ってくれたりとか。でもこれ可愛いんで、お店にしようと思ってるんで、なんかどっか飾りでつけようかなと思って。ここはお風呂なんですけど、増築して作ったお風呂なんですけど、これ解体します。これは割と新しいです、ね、めちゃくちゃ新しいですよ。そうなんですよ。これまだ30年ぐらいしか経ってないです。20年とか前住んでた人が、そうです、そうです。で、ここに勝手口があって、ちょっと解体した状態を説明しますけど、これブロック積んでお風呂場、さっきのこれ解体したらこう広くなるじゃないですか、はい、駐車場にしようと思ってるんですわ。駐車場ですね、はい。で、ちょっと奥まで来てもらっていいですか。なんですか、これ。これ、昔のお醤油ですね、醤油。お醤油の瓶が、これも出土しましたね、床下から。これもこの瓶、なんかあの、綺麗に高圧洗浄でもかけて、あの、綺麗になったら、ちょっと売れるかなと思ったりして。当初はあの、土間にしようと思ったんですよ。全体を、はいはいはい、なんですけど、見ての通りここに来るまでの道中道狭いじゃないですか、はい、あのポンプ車っていうもうちょっと大きめのトラックがそれが入ってこれないことが分かって、なのでまあ手ごねでやるか、まあ玄関のあれだけちょっと土間やってこの辺は床張ろうかなっていう感じです。今はお店にしようかなと思ってるんですよ。三崎港からだいたい5分ぐらい、景色がいいんでちょっと富士山見ながらお茶できるようなカフェにしようかな。確かにめちゃくちゃ景色いいね。そう、海と富士山見えるんで、年内12月ぐらいまでにはだいぶもう壁とか雰囲気分かるようになってると思います。なので年内あともう1回ぐらいここに来てどれぐらい変わったかっていうのを見てください。